これ絶対にやってるよ。初代の溶岩プレートもここに置きましょう。これでいい。あ、いい。でかいな。でかい、でかすぎる。分厚いね。初代の溶岩プレートはここに刺しておきましょう。
いいな。タレがもうついてる。ちょっと火力が強いです。